金子淘汰の俳句その2万寿者下どれも腹出し秩父の子銀行員ら朝より稽古すいかのごとくに暗黒や関東平野に火事一つ夏の山国母いて我をヨタと言う朝始まる海へ突っ込むカモメの死被爆の牛たち水田に立ちて死を待つ夏遍路欲だらけなりとぼとぼとぼ吉切り屋屋根に男が立ち上がる富士を去る日焼けし腕の時計隅水脈の果て炎天の墓標起きて去る死にし骨は海に捨つべしたくわん噛む朝日煙る手中の蚕妻に示す雪山の向こうの夜火事母亡き妻暗闇の下山唇を分厚くしガスタンクが夜の目標目で来る白い人影はるばる他を行く消えぬために原爆許す町カニカツカツと瓦礫歩む屋上に洗濯の妻空母海に九万橋飛べど沼の青色を抜けきれず二階に漱石、一階に四季、秋の蜂。白梅や老子、無心の旅に住む。ふるさとはあまりに遠し、マンゴー向く。スコールに、濡れたるままの夕げかな青年鹿を愛せり嵐の斜面にて激論尽くし町行きオートバイと化す強し青年干潟に玉ねぎ腐る日も湾曲し、やけどし、被爆地のマラソン。殉教の島、白明に錆びゆく斧。手術後の医師、白鳥となる夜の丘。狼に、ホタルが一つついていた人間と人間出会う初景色小鳥来て巨岩に一粒の言葉果樹園がシャツ一枚の俺のことを無心の旅、暁岬をマッチで模し。
霧の村、石を放らば、父母散らん。石柱、寂し、女の首に、コオロギ、すみ。三日月が、めそめそといる、米の飯。海流ついに見えねど、海流と暮らす。人体冷えて、東北白い花盛り。サーフィンの若者、徴兵を知らぬ。鶴の本、読むヒマラヤ杉にシャツを干し。林間を人ごうごうと過ぎゆけり。犬一、猫二、我ら三人被爆せず。谷に恋、もみ合う夜の歓喜かな。夜深く、三日月ですく、緑の髪。目を開けては光入れ眠り、聖者の旅。骨のお酒、カラスも竹看板も骨だ。海とどまり、我ら流れて行きしかな。ギラギラの朝日子照らす自然かな。我が世のあと百の月いてる浮世かな。ひげ伸びててっぺん薄き自然かな。日の夕べ天空を去る一個かな。霧に白鳥、白鳥に霧と言うべきか。海鳥が激突、俺の魔害物。遊牧の如し十二両編成列車。地蔵のような青年といる春の霧。呼吸とはこんなに日暮らしを吸うことです。立山や便器に座禅のような俺が、黒部の沢まっすぐに落ちてゆくコオロギ。霧の花、河口に眠り、また目覚めて。この入り江に一人住む、飛び一人舞う。師走かな、屋根の修理で落っこちたる。人間に狐ぶつかる春の谷。弱者いたぶるやつら狼に食わす。キリンの足のごとき恵みよ夏の人。牛がえるぐわぐわ泣くよぐわぐわ。雪の中で恋が暴れる寒そうだ。たっぷりと泣くやつもいる夕日暮らし。酒やめようか、どの本能と遊ぼうか。長生きのおぼろの中の目玉かな。森の村、統計上に
真と人。春楽日、しかし日暮れを急がない。白雪なり、玉沈みゆく白雪なり。クマンバチ、空気につまずき一回転。ツバメ帰る、私も帰る、波の家。語り継ぐ白狼のこと、我らおいて。心臓に麦の青さが、徐々に徐々に。よく眠る夢の枯れ野が青むまで。夢の中、人々が去り、二三戻る。秋の花すべてが消えて、初日かな。妻やみて、そわそわと我が命あり。狂いもせず、笑いもせず、餓死の人よ。秋高し、仏頂面も徘徊なり。お互いにへしま野郎の古山かな。道の国、鬼房ありき、その死もあり。長寿の母、うんこのように我を産みぬ。我が修羅へ若き歌人が酔うてくる。子馬が町を走っていたよ、夜明けのこと。頂上は寂しからずや岩ひばり。満月へ友去る、どんどん空へ浮き。孤独死の象やクジラや正月や。年貢の花、君と別れてうろつくよ。今日までジュゴン、明日はトラフグの我か。木やお菓子、林となればなおお菓子。眠気さし、顔取り落とす夏の寺。蜃気楼、旅人にフリーターも混じり。一生怠けて暮らした祖父の柿の秋。大航海時代ありき、平戸に朝寝して。老母刺せば蛇の体の笑うなり。コップかざす夕焼けの馬、来る空へ。昭和通りの露を戦中派が歩く。縁ありて我が沈騰にカブトムシ。生きがって生きております初笑い。声美し、旅の隣の姫始め。定住漂白、メモばかりして青葉漬け。心優しきもの、いかしめよ、菜の花盛り。